はいどうも、今日は令和じゃなくて2020年の令和2年2月10日の月曜日になります。妙見チャンネルの妙見です。はい、そして、もう10日も経ってしまったんだって感じの早いですな。では今日は何の日、1個だけいくよ。北の記念日。もうこれ聞いてなんとなくもうみんなあって思ったろ。北ってあの北の海親方とかの、おお、そっち来たか。そういうのじゃなくてビートたけしのことだ。ビートたけし所属の事務所であった株式会社オフィス北野が制定した記念日ね。あ、北野の日ね。そうそう、芸人のビートたけし、映画監督の北野たけし、その原点はビートたけしとビートきよしの漫才コンビ、漫才コンビだったんだよ、知ってた、が2ビートって言うんだけどね。すっごい早いのをやってたんだよな。にやりとの判断から日付は2とビートで2月10日の今日と読む語呂合わせ。北野とカタカナに表記したのは世界的な活躍からです。誕生日いきましょうか。はい、有名人3人。西和彦、うん、今は合併したけど、アスキーの創業者です。ああ、アスキーの創業者、ね。アスキーがメディアワークスと合併して、アスキーメディアワークスになって、そのアスキーメディアワークスが、もともと KADOKAWA から分かれた会社なんだけど、また KADOKAWA になって、今はアスキーメディアワークスってブランド名として残ってます。そうだよね。うん。次、プロゴルファー、グレッグ・ノーマン。あ、グレッグ・ノーマン来ました。はい。はい。そして最近なんかよく見るな、バラエティとかで高橋秀樹。うん、でもあんまり怒らせると切られちゃうよ。高橋秀樹も歴史いきますよ。はい、2人、新井白石。新井白石、はい、と平塚雷鳥。まあ雷鳥って言ってるけど書き方は雷手ひらがなで、ああらしいよ。あ、そうなんだ。大体そういう風に書かれてる。なるほどね、多分ライチョウでも間違いないんだけどね。師匠、師匠じゃねえよ、思想家で女性解放運動家の人ね。あ、なるほどね。以上。ではアニメいきましょう。何人ぐらいだ。一人です。戦乱神楽で読み。読みです。はい、もやし食ってる子です。以上。ここのところ神楽多いね。2月多いね。なんか2月神楽が多いんだよ。まだあるよ、まだあるだろうね。うん、というわけで以上、2月10日誕生日の方おめでとうございます。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。では